今回のテーマは目的や効果を知ろう。ヘッドスパってそもそも何、何のためにどんな効果があるについてお伝えしていきます。営業中お客様からこういったご質問やご相談よくいただきます。ヘッドスパって何がいいんですか、私には必要ですか、これによくいただくんですね。今日はね、こちらについてお答えしていきます。結論からお伝えしていきます。ヘッドスパの目的や効果は、1、頭皮や毛髪への生育環境の改善効果、2、循環器系の改善効果、3、自律神経の安定効果。以上3項において1つでもお求めであればヘッドスパはおすすめとなります。簡単に言うと、すっきりしたい人、リラックスしたい人にはどなたにでもおすすめできます。ただし正確に言うと、骨格形成がまだ不十分である0歳から15歳くらいまではあまりおすすめとは言えません。できれば成人以上の方への施術が望ましいとなっております。解説していきます。1、頭皮や毛髪への生育環境の改善効果。毛穴を塞いでしまっている汚れ、老状の分泌質、老化角質など優しく取り除く洗浄は毛髪を促進し、頭皮トラブルや匂いを改善します。適度なマッサージは頭皮や毛髪の育成環境を改善し、額のシワ、これの、ね、原因になる頭皮のたるみを防ぎ、顔全体のシワ、たるみ対策へつながります。まさに美容効果てきめんですね。2、循環器系の改善効果。頭皮マッサージにより頭や顔のリンパや血液の流れが促進されます。酸素や栄養素の供給が増えて、老廃物や疲労物質を排出します。リンパの循環は心臓のようなポンプ運動じゃなくて筋肉運動に依存しているため、マッサージが有効になります。セルフメンテナンスはできないことをプロの技術で提供できるということですね。3、自律神経の安定効果。頭部マッサージは大脳に伝わる心地よい刺激で脳ストレスを軽減させて、高いリラクセーション効果を生み出し、自律神経を安定させます。自律神経の安定は生命維持に重要な免疫や内分泌、ホルモンなどの機能を調節して、全身的な美や健康に有効性を発揮します。とっても気持ちいいってことですね。1点のみ注意点を挙げるとすれば、正確に言うと、骨格形成がまだ不十分な0歳から15歳くらいまではあまりおすすめとは言えません。できれば成人以上の方への施術が望ましいんですね。これは手技による、頭頭蓋骨へのアプローチで、骨がまだ柔らかい年齢に対しての施術っていうのは、頭蓋骨のこの骨の重なりとか形が変わる可能性があるっていうふうに言われております。まあ、なのであまり15歳未満ぐらいまでの学生さんへのヘッドスパはおすすめはしないですね。ただこれはヘッドスパというかね、ヘッドマッサージがおすすめしないっていうことの方が正しい表現になりますね。頭皮の衛生面向上目的の洗浄とか、頭皮環境改善目的のオイルクレンジングとか、ヘッドスパ用のシャンプー剤を使うということであれば問題はございません。まあ、ちなみにね、実際の現場でお客様からのご要望やご希望を伺うと、美容目的よりもリラックス目的でヘッドスパをしている、したいなっていう方がもう大多数ですね。で、利用者の男女比率は過去は、ね、男性の方が多い傾向でした。これはリラックス目的っていうかね、その頭皮の環境をより良くして薄毛対策にしたいんだっていうね、お求めご希望の方が多かったので、ヘッドスパは男性の方が多かったんですね。まあ、ただし近年はおおむね均等ぐらいになってきて、女性も非常にヘッドスパの、ね、利用率は増えてきました。サロンによって一口にヘッドスパって言っても、さまざまなサービスや技術の違いがあります。最近ではね、ヘッドスパ専門店っていうのもすごく存在しますし、アズールプライベートサロンのようなヘッドスパメニューに特に特化したリビオイスっていうのも存在します。そういったサロンでのヘッドスパのリラックス体験は、高確率で眠りに落ちる絶頂睡眠って呼ばれる体験ができる、提供できるっていう可能性も非常に高いですね。僕もできます。ぜひお任せください。
まとめいきます。目的と効果を知ろう。ヘッドスパってそもそも何、何のために、どんな効果があるについてお伝えしていきました。1. 頭皮や毛髪の生育環境の改善効果。 2. 循環器系の改善効果。 3. 自律神経の安定効果。以上3項において1つでもお求めであればヘッドスパおすすめになります。簡単に言うと、スッキリしたい人、リラックスしたい人にはどなたにでもおすすめになります。男女ともにおすすめです。ただし正確に言うと、骨格形成がまだ不十分な0歳から15歳ぐらいまではあまりおすすめとは言えません。できれば成人以上の方への施術が望ましいと言えます。アズロプライベートサロンでは、プチヘッドスパ、タマヘッドスパ、無水ヘッドスパなどプライベートサロンならではのヘッドスパを提供しております。お気軽にご予約やご相談をお待ちしております。ヘッドスパの過去動画もね、よかったらね、ご参考にください。こちらね、こんな感じの動画様々ありますので、よかったらご覧ください。